また来てしまったよ。前回あんなに借金したのに。ただ俺はレイカちゃんに会いたいだけなんだ。借金をすればレイカちゃんに会いたいだけなんだ。レイカちゃん今行くよ。さあやっていきましょうか。前回ですね、いっぱい借金して、借金から脱却して、レイカちゃんに会いに行ってプレゼントをしたんですけど、レイカちゃんにはあまり喜んでもらえなくて僕は死にかけてました。はい、じゃあ行きましょうか。で、最後の最後にですね、またマイナスになってしまってね、所持金が6900円しかありません。久しぶり。あ、ミオンちゃん。お久しぶり、ミアンです。最近どうしてのお話ししてくれないから人付き合いの練習ができないんだけど、それにもしかしたら嫌われちゃったのかなっていう風になる気が見たので、私を示しようね。じゃあお店で待ってるから。この子はあんま嫌いになれないな。なんかすごくツンデレでめんどくせえけど。11月の休み。あ、セツちゃんとミアンちゃんだ。18日両方いないんだよね。まあ俺の本命はレイカちゃんですからね。皆さんちゃんと僕のことを理解してますでしょうか。僕の一番好きな人はレイカちゃんですかって感じですが、ちょまちからちょかちいてて寝よう。とりあえず6900円じゃ絶対いけん。いやー、今回こそちょっとプレゼント成功して成功したし、レイカちゃん以外もちょっと誘ってみたいところがあるんですよ。なんかアンドロイドみたいな見た目の女の子いたじゃないですか。あの子ちょっと気になるんだよね、俺の中で。11月早くね。俺9月から10月借金してて、ほぼほぼギャンブルしかしてなかった気がする。ああ、ポケットに入れてた財布がピー。どうした？待って、当店の味何？突然ですが、お客様の我が家の味といえば何でしょう。当店の我が家の味はふんわり卵のオムライスです。嘘つくなよ。あれ絶対冷凍だろ。何適当言ってんだよ。あの手作り誰が作ってんだよ。じゃあ教えろよ。食べる前にケチャップで絵を盛り付ければ美味しさアップ間違いなし。あんなぐにょぐにょにしたやつ俺すごい評価されたからね。女の子も喜びです。でもやっぱ女の子が一番喜ぶのってさ、あれだよね、バナナで。ちょ待って、待って、所持金なんで俺借金してんの。さっきの何、俺金なくなったってことなの。お前何してんだよ、ギャンブルしかねえじゃん。じゃあなに急に、なんで急に俺こんな借金しなきゃいけないんだよ。ちょっと待って、動画的にすぐにでも行きたいのに、なんでなんでだよ。なんで急に俺7万も借金しなきゃいけないんだ。11月終わるじゃん、もう終わるじゃん。もう来年なっちゃうよ俺行くの多分。もう前回で借金地獄から脱却できたと思ったのに。いや、多分見てる人も思ってると思うんですよ。助報士やれやいいじゃんって。これじゃあね、このマイナスは個性だからギャンブルしかないね俺には。大丈夫、今日俺運あると思うから。目覚ましテレビのランキング見てないけど多分1位だと思う。さ、死のっかな。体操服だと、おい、ちょっと待てよ、見てよ。いや見ていきたい。いいかよ、頼むよ。絶対一気に15万ぐらい稼げよ。8000円、8000円だと。おい、お前何してんだよ。11月終わるやん。ふざけんなよおい。オッケー。地道にでも戻していこう。地道にな。うん、すごい、もう体操服はもう諦めるしかないけど。もう11月終わったくね。もう冬じゃね。俺このゲームやってるけど、あれじゃね。あ、メール。12月の休みか。11月マジで何もしてねえ。ミアンちゃんが2日休みなのね。まあ大丈夫大丈夫、どうせ行けねえから。もう安心して、もう行けねえんだ。まず俺は借金地獄なんだ今。なんでこの動画始まってまだ1回もキャバクラに行けないの。ちょっと皆さん本当落ち着いてください。待ってくださいね。ちゃんと行くから。ちゃんと借金全部返済して12月第2週やっば。いや、やっば。え、なんでもう第2週なの。え、いてててて、まさか家で転ぶとは。まあ、ふざけんなよお前。何勝手にバランスを。資源、お前金よこせよ。友達なんだろ、知らねえけど。もういいって、ほんと。え、ちょっとこのゲームやってる人に聞きたいんだけど、こんなに借金することある？え、なんなん、え、今回のパート俺にキャバクラを行かせたくないの？
ダメなの？やっぱりそういうのしちゃダメなの？キャバクラはでもいいじゃん。ギャンブルはダメかもしれん。たださ、こんくらいの借金しちゃったらもうギャンブルでもう勝っていくしかないやん。いや実際に俺ギャンブルリアルでしたことないからわかんないけどさ、そういうもんじゃないの？おい、もういいって、もういいって、もういい、ここら辺の下りもういいから。あれ、双葉里穂って名前俺知ってるぞ。待って、好きなアイドルいるか？ちなみに俺は双葉里穂ちゃんの。さ、待って、ちょっと思い出したよ。俺なんか別のゲームでこの子の名前俺知ってるよ。いや、そんなんどうでもいいね。金よ金。ねえ、ちょっとこのゲームって何月に終わるの？何月までになんかあれなんだよね、なんかしなきゃいけないんだよね。俺このゲームを始めて半分はキャバクラ行って半分は借金してるってことだよね。一瞬無言になっちゃった。DCM サンタ、いや、サンタコスとか見てえよ、もう一人。こっからだ、こっからなんだ、そうだ、こっからだ。おい、もう借金で12月終わるで。ええ、オッケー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 。あ、もうこれ来たわ、これ完全来たわ、これ完全俺の流れわ、これ完全に俺流すやや。もうほんとムカつく、この主人公。おい、なんでそうマイナス1万円を産むの？いや、ちょ、めっちゃメール来てる。あ、清め、あ、せっちゃんだ。こんばんは、せっちゃんだよ。お兄ちゃん、明けましておめでとうございます。たった今ね、年越しだね。せっちゃんのそば中、そんだけなんだけどね。次はマネチに送らなきゃだけじゃんね。うん。顔文字、絵文字かわいいの、ハッピーニュー。レーガさん、もう2ヶ月会ってないよ。毎度レイカやで。新年明けましておめでとうございます。年越し一番のレイカさんプレゼンツ、ムラムラサイの集めるや。今年一年よろしくお願いします。ほな、それだけ。お会いしてる抱きしめたい宮です。ちょうど一年。ちょいど今、今年もご写真一応メールしました。明けましておめでとう。今年も迷惑かけるかもしれないから、かじめとゆくわ、それじゃまた。会いに来てよ。ミコってなんだよ。もうさっきこのメールで俺すげえ引きつけられてんだけど。さあ、ギャンブルしよっか。あかんよ。今回キャバクラ行かないで、今回のパートあるかもしれない。よっしゃ。今撮ってんの深夜の12時半やで。おい、こんな声聞かれたら近所して何聞かれる、もう分かんないよ。1月の休み、あ、この2人いつも毎月休んでんだね。しかもレイカさんは最近休んでない、すごい休めてんのかな、分かんない。会いに行きたいな。いや、癒してあげたいな。逆に俺が癒す側になってさ、すごいしてあげたいんだけどさ、1月だよ、もうほんと新年明けちゃってんだけど、もういつなったらいけんだよ。俺待って、ちょっと皆さんほんとごめんなさい、今回のパートほんとすまない。何何何何、ちょっと見舞い、何、いいって、まず俺まだ借金返さへんやで、ね、行くぞ。よっしゃー、よっしゃー、いける、もう少しだ、もう少し俺はキャバクラに行ける、行ける、行けるぞ、頑張るんだ、この精神を保て、行けるぞ、寝るんだ、寝ろ、もう月なんてどうでもいい、とりあえず行ければいいんだ、そうだ、それでいいんだ、おっぱいを吸い、あっ、こんなとこにへそくれたラッキー、やばい、運が俺に来てる、運が来てるぞ俺に。ポニーテール、ポニーテール、え、女の子の髪型をポニーテールに出しました。まあ、今回のイベントはメンバーズカードがシルバー以上のお客様の特典だった。なんだそれは、なんなんだそれは、おい。いや、マイナス2000円、ぶっちゃけ情報誌だけでもいい気がする。一回情報誌やってみます、じゃあどんくらい稼げるのか。あ、こういう感じ、こういう感じなんだ。2週間使うんだ。あ、待って、こっちもある。あ、4万、こんなんキャバクラに使ってんだよ、全部キャバクラに使わなきゃいけないんだよ。え、ちょっと待って、は？ちょっと待って、何もの期間伸びたって何？いや、え？何？好きな飲み物って何？好きな飲み物だとついつい飲みすぎてしまいますよね。それは女の子たちもです。食べ物を頼んでくれば嬉しくてついつい飲みすぎてしまいますね。いかがお過ごしでしょうか？はい。前回の来店より90日もたってんの？え？俺もう約3ヶ月間行ってないの？あの子たちのところに。2月の休み。え？待って。え、待って、レイカちゃんいるよね。今何週なのか全然わかんない。ちょっと待って。え、
いないと。え、あ、来た。いらっしゃいませ。はい。ようこそドリームクラブへ。久しぶりです、受付さん。さて今日は何をしようか。ドリガチャも引きたいけどな。まず受付さんと話そう。あの、この前飲みすぎました。ごめんなさい。この前ってお前もう3ヶ月前やで。大丈夫ですよ。どうぞお気になさらないでください。愛してる。もうこのほっぺチュンチュンしたい。それよりもお客様に直していただきたいことは。え、あ、いえ、何でもございません。え、失礼いたしました。え、受付さんまで僕のことを嫌うんですか。え、こんなに頑張って3ヶ月間バイトですごい地獄のような日々を過ごしてきたのに。一緒に過ごす女の子を指名してくださいね。はい。いい、生きて、生きたいけど、やっぱり見てる皆さんはやっぱりそうだよね。他の子たちも見たいと思ってるよね。だから俺は皆さんの気を使って、こっちかこっちだな、こいつ行ってみようかな。ご指名はアイリさんですね。アイリさんで行ってみよう。ほら、かしこまりました。それではこちらへどうぞ。おい、最高のおもてなしを頼むぞ、アイリちゃん。俺は借金地獄から、しかも一番の推しじゃなく、あえて君を選んだ今回。レイカちゃんを待ってる、レイカちゃんを待ってる、レイカちゃんがまず何言ってるのか分かんねえもん。私です。いらっしゃいませ、いらっしゃいませ、いらっしゃいませ。なかなか。さあ、今回も心地よく歌を歌ったところで。はじめまして、はい、アイリなのです。ご指名ありがとうございますです。君人間じゃないだろ、やっぱり。君しっかりアンドロイドじゃないかな。君接客っていうか、もともと君はお酒飲めるのかな。この子お酒飲んだ瞬間になんかどっかから煙とか出てこないか。ご指名感謝いたします。はい。私の名前はアイリなのです。はい。はじめにお客様の認識コードをインプットしますので、はい、お名前をどうぞです。はい。俺の名前はムラムラしてるようで、よろしくね、アリちゃん。はい。はい。はぁ、失敗したのです。え？もう一度、初めからやるです。はい。え？ご指名感謝いたします。え？私の名前は、うん、アイリなのです。はい。はじめに、お客様の認識コードをインプットしますので、お名前をどうぞです。受付さん、チェンジできますかね。俺の名前はムラムラしてるよって、よろしくね。成功なのです。何が違うの。どうぞよろしくお願いしますです。あ、はい。にしてもアイリちゃん、なんか周りの子と雰囲気が違うよね。髪飾りとか。いや、人間じゃないよね。ちょっと思ったんだけど、その素肌のところちょっとなんか割れ目みたいな、なんかあるよね、なんかつなぎ目みたいな。私は自動自立式の人型アンドロイド。やっぱり人間じゃない。プロトタイプモデルなのです。いえ、このキャバクラやばない。アンドロイドとお酒飲むの。簡単に言うと、はい、つまりは試作アンドロイドなのです。うん、なんでここにいるの。アンドロイド、本当に。はい、なのです。あ、すごいよ、アンドロイドが接客してるなんて。そうなのですか。いや、すごいよ。私はこのお店でいろいろなことを学び、はい、情動、はい、つまり感情データを集めているのです。あ、へえ。そうすることで、私の疑似ニューラル回路がより複雑になるのです。なんてかかんなよ。つまり成長するのです。そっか、かかアリちゃんが成長するってことか。はい、なのです。しかし、試作機として生まれた私は、はい、まだまだ学習しなければならないのです。はい、対話型 AI を実用レベルまで育てるには、はい、お客様の協力が必要なのです。うん、博士がそう言っていたのです。はい、博士って。私の開発者であり、はい、このプロジェクトの責任者なのです。はい、そうなんだ。なんかすごい大きな話だね。わかった、俺でよければ力になるよ。はい、なのです。よろしくお願いいたしますです。やっべー、これ絶対失敗した気がするんですけど、皆さん、まあお付き合いください。うん、アイリちゃん、これからよろしくね。では早速、私とメールアドレスの交換をするです。うん、君どうせ携帯というか、どうせ自分の体にそういうのインプットされてるみたいなパターンでしょ。うん、じゃあアイリちゃんの教えてよ。これが私のアドレスなのです。え、あれ、まだアドレス教えてないのに、なんで俺の携帯に送信できたの。すっごくこの子やっぱり。アドレスデータぐらいなら携帯端末の近くにいるだけで入手できるです。いや、すごい。いや、こんなところでさ、
人の感情とかをさ、なんかデータ集めてないでもっといいところあったんじゃないのかな。さすが便利な機能だね。ワンちゃんこんなところで働いてるね。エッチなそういうデータしか取れないんじゃないかな。変な男のいやらしい視線とかさ、これからリちゃんとの時間が楽しみだな。はい、なのです。今後ともよろしくお願いしますです。はい、ボトルの残りをまずは空にするです。うん、直ちに準備するのでお待ちくださいです。はい、いやまあ俺が指名した手前だから、はい、どうぞ。特になのです。あ、さっす、ありがとう。はい、なのです。え、この子じゃ酔わないんじゃない？ではお言葉に甘えてしまいますです。うん、まあ見た目は可愛いからね。じゃあちょっと君はこれだ。いやこれちょっと行ってみて。じゃあ乾杯しようか。まあアンドロイドもね、お酒に酔ったりするんだったらもうすごい発見だからね。もうなんかそういうのをなんかね、なんかあのあれだよね、もう模擬的に、模擬的っていうのかな、なんであの模倣してさ、模範してさ、そういうなんかね、酔った雰囲気になるみたいなふりするのできるんじゃないの。乾杯、乾杯、シャンペーン、セーテロセハタティア。じゃあ飲もうか。うん、まあ俺もゆっくり飲もうかな。とりあえず君の様子を見ようかな。寄ることはできないんだね。ちょっとアクティブしようか。アクティブして、この子にプレゼントして何の意味があるんだ。なんかあるっけ。ないよね。なんもない。オーダーしようか。オーダーしておつまみ、こいつ食えんのかな。こいつって言っちゃった。カラオケできるのかな、この子。メンテナンスが不完全で歌えませんです。うん、はい、そうですね、うん、申し訳ないのです。うん、大丈夫、いいよいいよ。また次回のリクエストお待ちしてるです。分かってた分かってた、うん、分かってたからいいよ。とりあえず飲んで飲んで。そう、俺咳する。適度なアルコール摂取はデータの処理速度アップなのです。ふーん、この子でも絶対酔わないよね。私は今楽しいと思われる感情がムラムラなのです。ムラムラ、おい、俺の名前呼んでくれたぞ。会話しよう。生まれはよく飲む酒は苦手なもの。お酒聞いてみる。逆にアリちゃんとお酒強いの。いいえ、なのでしょ。アルコールの分解は時間がかかるのです。すごいな、おい。今も分解が追いつかず、肌の表面が熱を帯びている状態なのです。いや人間だろ、もうお前。これは体内のシステムが処理のためにフル稼働している証拠なのです。はい、そうなんだ。アリちゃんが好きなお酒は何なの。何でも飲めるですが、比較的いいなのはドリームカクテルマグマなのです。なかなか強いやつ飲むんだね。ヘルの一個手前でしょ。それってめちゃくちゃ強いお酒じゃん。あのお酒は私にすごく合っている気がするです。ヘッケっていうのやめて。マグマを飲んだような衝撃と言われてますが、はい、まさにマグマが私の内縁器官を何ていうのか全然わかんないよ。激しく稼働させるです。あのお酒は燃えるのです。うん、あんまり飲みすぎないようにね。ドリンクがちっとも減ってませんです。すいません、お店がメリーゴーランドなのです。おつまみでも食べるか、おつまみ食える、ナッツ頼んでみるか。うん、頼んだことないから、ナッツ、ナッツ。お待ちどうさま。なのです。おいしいうちに召し上がれなのです。やべえやべえ、なんか楽しくねえ。この子やべえ、おい、どうしようどうしよう。会話もう一回する。男の人は女の涙に弱いと聞いたのです。まあね、戦っても負けてしまうのです。まあまあ弱いと思うよ。てかさ、誰に言ってた。博士がそう言ってたのです。あ、そう、先生のこと教えて。食べて。お客様も女の涙には弱いのですか。いや、俺女泣かしたことないから分かんない。まるまる、俺めちゃくちゃ女の涙には食わないよ。そんなになのですか。いや、そんなこんなが出しちゃってるね。かくて楽しみにしようね。すごいのです。涙はすごい武器なのです。ヒックすんな。ヒックってされると、あ、この子ハクスでかって思ってた。そしたら女の子必殺が見てるね。私は涙を流せないのです。まあ、アンドロイドだからね。ついてないのです。なんで酔っ払う機能ついてんのに涙流れねえんだ。そうなんだ、マリちゃんには涙似合うね。似合
合わないとは何なのですか？知らねえよ。アリちゃんの場合は映画の方が世界の気になってこと。アリちゃんのやつを見てるのは何でもいいじゃねえ。そうなのですか？うん、試しに言わせねえ。キャハ、こうですか？あ、ちょっと可愛かったな。やられた。あ、まあ、メルメルだ。帰りてぇ。さて、え、この子、待って、お前、まあ、それ飲んだ瞬間ぶっ倒れんの。でもいいのです。楽しそう。それとは不思議なのです。うん、とりあえずカラオケ今できるかな。なんだか今日はフラフラしててとっても危ないのです。ダメダメだな、お前アンドロイドとして。転んで潰れてしまうかもしれないのでまた今度にしてほしいのです。おぉ、ドリンクの人も乗ってませんです。飲んでるよ。もっと飲むです。いや飲んでないよ。いやこれ以上飲んだら俺ぶっ倒れるんだって。もうダメだよ。お前、お前、はい、え壊れるんじゃねえの。お前、口に含エマージェンシー、アルコール分解システムに異常発生。ピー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 。通信衛星より修正プログラム受信中。自動メンテナンス開始につきスリープモード移行。なんか弁償とかしなくていいよね。出たよ、おい出たよ。もうもう絶対、もう絶対示しない。もう後悔しかしてない。22,400円だ。まあいっか、まあいいや。はあ、うん、そこへもへさて、メールを見ましょうか。感謝いたので、もうやだ。こんばんは、アイリなのです。初のデータ登録、感謝なのです。まだまだ未完成なカエルですが、よろしくお願いします。ムラムラ様からもらったデータがアイリシリーズなのに未来なので。アイリシリーズってなんやね。またのお菓子をとってもお待ちしてるんですよ、アイリ。また行くね。まあ一応この子はね、まあアンドロイドが悪い子ではないってことが分かりましたから、まあ普通の態度で返しましょうか。なんか帰ってきたよ。早いな、さすがアンドロイドだな。また来てくれるのですね。首を長くして待ってるのです。では急に感情もクソもね。なんだ、普通の情報誌のバイトしよう今回も。もうやだ俺。あー、これいいな。52,000円いいな。52,000円いいな。52,000円で行こう。でもこういう高いやつってあれなのかな、失敗とかな。熟練度とかあんじゃん。熟練度だ。あ、普通に稼げた。いいじゃん。いいじゃん。俺、俺なんか連続でキャバクラ行くのすっごく久々ですっごいも楽しいんだけど、あら、ま、ちょっと待って、ハッピーセットなんですけど、すっごいもう、メール。ミリタリーですね。ミリタリーのコスプレってよくない？そう、ミリタリーのコスプレ見に行きたいんだけど、ちょ、レイカちゃんだな。やっぱこのコスプレデーはやっぱレイカちゃんだ。絶対レイカちゃんのところに行こう。俺今回絶対迷いもしない。ちょっと正直アイリちゃんでちょっと失敗した感があるから。あ、受付さん。いらっしゃいませ。うん。ようこそドリームクラブへ。先週ぶりですね。今日はコスプレデーです。さて今日は何をしようか。ちょっと余裕あるからな。しかもプレゼントもないから、これでさ、ドリガチャを選んでください。このドリガチャでプレゼント当たれば完璧じゃない？ドリガチャ行こう、ドリガチャ。行こう。まだ7万円まであるからね。くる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 とかー、嬉しくなっちゃうなー。いらねー。これなんか前も当たったくね、なおのなんかよくわかんないやつ。受付さん、お花っぴーしようぜ。受付さん、今日のコスプレについて教えてよ。本日のコスプレはミリタリーとなっております。受付さんは着ないのかな。気をつけてください。はい、女の子たちはバッチリ臨戦態勢です。ふーん、さ、一緒に過ごす女の子を指名してくださいね。レイカちゃんに決まってんだろ。ファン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 。ご指名はレイカさんですね。はい、はい、どうぞ。かしこまりました。向かった。それではこちらへどうぞ。受付さんと2人、いや3人でさ、レイカちゃんと受付さんと3人でこうイチャイチャして、すっごいさ、ね、これ以上言ったらまた収益化提出されるんでね、あのやめておきましょう。ご指名ありがとう。今日も楽しく飲もうね。面積がやべえ。おい、布の面積がやべえぞ。おい、てかコスプレでって言ってるけど、左のあの女の子全然コスプレしてなくね。ボトルが残ってるね。ここから用意するね。ウェイヤ、いや、いいな、コスプレいいな。はい、どうぞ。
いやもうなんか全部可愛いじゃん。ありがとう。君も何か飲みなよ。ありがとう。じゃあ遠慮なくいただきます。まあレイカちゃん結構酒強いからね。この前ワイン飲んでもらったけど、じゃあ今回ね、レインボーカクテル安いな。なんかちょっとでも値段が張ってる方がなんかこの子もなんか、あ、この子この人お金持ってる、わやっぱり私この人と付き合えばお金がポカポカ、とりあえずお金最初目的だけどね。まあそういうなんか感じでいいや。ウォッカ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 行こう。ウォッカで行ってみようか。じゃあ乾杯せよ。今日のうちらに乾杯。乾杯やおい。さ飲もうぜ、ゆっくりゆっくり飲もうぜ。まず半分飲もう。そしても今日はまた変わった格好だね。なかなか珍しい格好やろ。いや、どう似合ってる。完璧に決まってるじゃねえか。うん、なんか本物の軍人みたい。こんな軍人か、なんかかっこいいな。いや、かっこいいつうかエロエロみたいなエロのそういえば、はい、この前軍事訓練のドキュメンタリーを見たんやけど。なんであれはスポコンに通じるものがあると思うよ。まあまあまあね、分かんないけど通じんじゃないかな。へえ、どの辺が。訓練中はあえて厳しく隊員に当たるやん。まあまあね、そうだね、あるかもしれないね。ああ、あるね。すごく強い口調だったりするよね。でも無事に訓練を終えると、うん、隊員と一緒に涙を流すねん。なんで。それ作ってるやろ絶対。いや無事に訓練でしょ。なんか戦争と、もしさ、それなんか戦闘みたいな本当に起きて、それで帰った時はなんかみんなで涙流すかもしれない。訓練だよ。まあすっごい辛いのかもしんないけどさ、この瞬間は、うん、生徒とコーチみたいなんと同じやと思うよ。映画じゃないんそれ、ドキュメンタリーなの本当にそれ。確かにそう言われればそうかも。だからうちもそん時はついもらい泣きしてしまうんよ。ちょっと今うるうるしてきてるかわいい。ちょっとなんかすごいこと言っちゃいそう。やめとこ。そんなことがあるんだ。うちもいつかコーチと涙を共にする日が来るかもしれんな。そのコーチっていうのは俺なのかな。あれ、レイカちゃんってコーチにボーリング習ってるの。いや、今はうちにコーチはいいひんよ。はい、来たじゃん。じゃあ俺やろうぜ。なんだ、だったら俺がレイカちゃんのコーチになるっていうのはどうかな。お客さんがうちのコーチ、どちらかというと逆やろ。はい、ま、うちがコーチになったら、はい、それこそ容赦なく、はい、うちでビシバシ行くけどな。はい、いいよ。すっごいいいじゃんそれ。それは違う意味で俺が涙を流しそうだよ。いや、好感度どんどん上げようぜ。プレゼントは何かあったっけ。ないよね。あのよくわかんねえ変な詰め合わせみたいのいらないからね。オーダーしようか。そしてこの子にやっぱりおつまみだね。フライドポテト好きなんじゃないかな。それかオムライスでなんか交換できないけど、いやバナナ、悩むな。でも今回フライドポテト、この子のあの反応見たいからね。はい、かしこまりました。はい、はい、お待たせしました。一緒にモフモフしようぜ。ゆっくり食べてな。おい、ポテトそんなくちゃくちゃ音立てて食うねん。お前だから嫌われんだよ。こうやって食い物ちゃんと口通して食うぞ。くちゃくちゃくちゃらわな。くちゃらわくちゃらやんな。チカチャラチャチャ。新聞の勧誘、昨日の料理、レイカちゃん死後。これ前聞いたくね。昨日の料理聞こう。俺昨日自炊したら失敗しちゃったんだよね。まあ、ふざけんなマジで。お前毎月毎月怪我とかしてんじゃねえよ。料理するんやね。うん、何作ったん。え、お茶漬け。目玉焼きだよ。簡単じゃねえか。目玉焼きってそれ料理か。まあね。っていうかあれ失敗ってあるんか。確かにね。俺も目玉焼きくらいは作れるよ。目玉焼きってさ、もう普通になんか卵ピシューって普通に落として、そこからちょっとあのちょっと下の方が焼けたら水ちょろってかけてさ、蓋してればあの全部こうね、いい感じに半熟になるからね。もうすっごいね、何この実況いらなくね。今の説明何もいらなくね。目玉焼きって好きなんだけどちょっと甘く見てたよ。レイカちゃん好きな食べ物って何。うちはおにぎりがめっちゃ好きやな。あ、なんかあれは庶民的。毎日食べても飽きひんわ。なんかあのトリュフとか言い始めたらうわマジかってなるから。でもおにぎりはすごく庶民的やな。でもおにぎりが好きっていう子っているか。あんまりいなくない。なんかもっとなんかお寿司とかならわかる。おにぎりっていう子、あの、ま、とりあえずめっちゃ好きこの子。おにぎりが好きもすっごい好きも、なんかもうシンプルだけど美味しいよね。やっぱりお母さんの握ってくれたおにぎりが一番好きや。わかるわかる、好きやわね。おにぎり超美味しいよね。お袋なしだね。俺も食べてみたら。カラオケそろそろいけんじゃね。ええよ。じゃあ曲のリクエストしてね。きた。なにこれ。ライドオンタイム、ライドオンタイムゼロ。こ
このゼロのマーク見てなんかファイズ思い出すな、仮面ライダーファイズ。なんでこれで2000かかんの、歌ってもらうだけなのに。そうなの、透明感が印象的。なおなおちょん待って、ちょっと待って、ちょっと待って、ま、やめって聞こえたけど、これ酔ってからの方さ面白いんじゃない。そうだよね、絶対酔ってからの方面白いね。ちょっと一回粘ろう。やな、うん、最近うちペット買おうかと思ってるんやけど、いいんじゃない。やっぱ女の子ペット飼ってるイメージあるもん。もし買うとしたら、うん、うちに似合うペットってなんやと思う。なんかレイカちゃんに関してはさ、普通のありきたりの返しじゃダメなんだよ。なんかお前ちょっと寄ってきてね、押してるよって。猫小型犬、俺俺で行くかな。必ず俺なんてぜ、うちで飼うか、一緒に過ごそうよ。ペットにしてはいまいち可愛げがないな。え、そんなことないかい。俺こう見えて可愛いよ。料理できるん。目玉焼き、まあ簡単なもんだよね。掃除洗濯はアイロンかけれるんか。掃除洗濯はできるけど、アイロンってかける。今かけたことない、できないことないけど、もしかしてやらせるとしてる。せめて便利に使えるんやったら考えてもいいかなと思って。いや道具やんけ。いや俺道具だと思われてんじゃん、ペットじゃなくて。それじゃペットじゃなくて家政婦でちゃう。まあペットとしてはいらんかも。え、あでごめん、えちょっといい。ええ、あれあれあれ、助けてください。助けてください。見て。あ、おかしいんだけど。